了解です。じゃあピッコーラからってことだよね。オッケー。そうだね。いくだ。ダダーダダンドンドン。全部本日可愛いのは誰だ。ダダーダドンドンドン。ペガちゃん。ドドンがドンドンドン。全 VTuber1位超絶。清楚なのは誰だ。イエードドンがドンドンドン。全 VTuber1位おた声が全力なのは誰だ。カエルちゃん。ダブルだよ。今のやったよ。ドドンがドンドンドン。全 VTuber1 ボインボインなのは誰だ。ダダンがドンドンドン。全 VTuber1 ピチピチなのは誰だ。ドドンがドンドンドン。マリちゃん。マリ。おばちゃん。はい、ドドンがドンドンドン。全 VTuber1 アフレコが強いの。ゴリラ。あれ